おはようございます。ただいまの時刻がですね7時20分ですが、もうこの時間でも僕はめちゃくちゃ今眠いので、今からもう寝ようかなと思うんですけども、今日の寝るスタイルはですね、陶芸家スタイルで本日は寝ようかなというふうに思っていて、まあ、残念なニュースとすればですね、先週は藤原くんのロッテの藤原くんの話をしたと思うんですけども、まあ、今週はですね、中日の、ネオくんがですね、左手を怪我したということで8針ほど縫ったっていうのを、嫁蔵から聞いてですね、嫁蔵は実はネオくんも好きで、藤原くんも好きで、その辺の情報はですね随時追ってるので、僕よりもいち早く教えてくれて、まあそれでネオくんが怪我したのがちょっと残念やなという気持ちはあるんですけども、今日もですねいつも通り平凡な一日をやっていきたいなというふうに思います。今からですね、布団に入っておじいちゃんのようにもう寝たいなというふうに思います。ではおやすみなさい。昨日ですね夜3時ぐらいにあまりにも暑すぎて陶芸家着替えたんで、今ちょっと違う格好してますが、こうやってちらっと映ってるこことかのグローブとかをちょっと話変わりますが、グローブ見てピッチャー用のグローブあるんですねって言われたりするんですけど、よくそんなとこまで見てるなと思いますが、近々のライブに向けて猿もスタンバイしてる感じです。では用意していきます。今日の寝癖はこんな感じですね。では用意します。今日はジャージです。現在ですね朝ごはんを食べてるんですけど、今日も嫁蔵が作ってくれました。どうぞ。そして最近ハマってるのがこの醤油、ちょっと贅沢なだし醤油、これはとっても美味しいです。そしてサラダは徳島行った時のすだちのドレッシングです。はい、それではご飯食べて、でご飯、朝ご飯作ってくれるのは結構珍しくて、あんまりなんか朝時間彼女ないみたいで、いつもバタバタ走りながら準備してるんですけど、今日はなんか朝ごはん作ってくれたんで、僕が洗い物して、で、まあ、洗濯も終わって、でも朝の準備全部終わって、今から午前の部を始めようかなと思うんですけど、今が8時、36分7分ぐらいで今から用意するんですけど、まあ、まず一番最初に今日することは、さっきちょっと撮影したいなと思うので撮影をしようかなと思います。そろそろ多分ハーフパンツを履く時期なんで、ハーフパンツの紹介をしようかなというふうに思います。はい、では撮影していきます。はい、それではですね撮影していきます。しっかり録画ボタンを今押したので、今から今日はですねショーツの紹介をしていきたいなと思います。していきます。はい、本日はですね、では撮影終わったので、今から編集行こうかなと思います。現在が9時5分です。では行きます。今ですね家出ようと思って、僕スケジュール帳とか持ってなくて、全部ここのカレンダーに予定書いてるんですけど、それパッて見たら嫁蔵からメッセージがありました。今月はお花見行けて楽しかったね、来年も行こうね、ジムも頑張ろうね、だそうです。はい、というわけでですね、ジムなんですけど、実は昨日にジムの入会手続きをジムに行ってやって、ほんでなんか僕は、僕と嫁蔵は一応フリーで行けるようなプランにして、まあ一番なんか自由に入れるようなプランにしてるんですけど、まあ僕はですね、トレーナーとかつけずにやるんですけど、なんか嫁蔵はトレーナーをつけるらしくて、なんかおじさんのトレーナーをつけたいって言って、無事おじさんのトレーナーがついたんで、近々からジム行くと思います。普段ですね、料理とかも頑張ってるから、まあ、ジム代は僕がずっと払うから、なんか頑張りやって言ったら、しっかりおじさんの、個人パーソナル代まで僕にしっかり請求が来てますので、その辺もお支払いしておきました。では、まずオフィス行きたいなと思います。オフィス行って、さっき撮った、ショートパンツ の, 撮影、動画を編集していきたいなと思います。まあ、それが終わったら、ちょっとずつこう本の下書きも書き出してて、毎日最低でも
100文字は書くという低いプランを立ちながらですね、毎日やって、たまに1000文字、2000文字書く日もあるんですけど、やってますので、まあ、そんな感じでいきたいなと思います。いきます。いや、無事帰ってきました。なんかですね、最近そのファミリーマートがですね、なんか本社の人っぽい人、なんかスーツ着てる人らが結構着てて、なんかそれ以降僕が好きやったあのやんわりしたファミリーマートがなくなってですね、あのちょっと前まではバイト同士がくっちゃべってるっていうこの緩い感じが僕好きやったんですけど、最近は見たことないなんか従業員の人がテキパキと動くので、なんかあの緩さも良かったんけどなと思いながら自宅に帰ってる今日この頃でございます。今からは、まあ、ご飯食べようかなと思うんですけど、今日ちょっと実はやること結構多くて、まあぼちぼち一つずつやっていきましょうかね。今度はね、まずですね、最初にやることとしてはご飯を食べようと思ったんですが、ご飯が昨日の残りの刺身はあったんですけど、刺身しかないので、それじゃちょっとまずいなと思って、具だけかけるパスタってあるじゃないですか、あれを買いに行こうと思ってるんですけど、その前にサロンメンバー、僕オンラインサロンやってるんで、そのサロンメンバーにちょっと連絡だけしとかなあかんくて、今月の飲み会の連絡と、それはまあ大体終わったんですけど、来月の飲み会の件について動画撮ってるんで、その動画を投稿してパスタの具を買いに行きたいなと思います。具だけですが、ではですね、買い物行ってきたいんですが、僕はいつも通り目的のものを買ったらすぐ帰るっていう感じなんで、行ってきたいと思います。行ってきます。はい、それではですね、買ってきたこれのどっちかを使ってパスタを作りたいなと思います。このタクズキッチンは至って簡単で、お湯を張って麺を入れたら出来上がるので、もうすぐ出来上がるのでやりたいなと思います。Hey Siri. タイマー9分。はい、それではですね、今ただいま1時で、今からですねセカンドチャンネルをバンバン撮っていきたいなと思います。まあ3本ぐらい撮るかなと思うので撮っていきたいなと思います。はい、本日はですね、はい、それではですね、セカンドチャンネルの撮影が終わって、次にさっきのショートパンツの撮影をして、ショートパンツの動画を仕上げたいなと思います。現在が1時40分なので、その撮影をしたらまあ2時を過ぎるでしょう。で、2時を過ぎると少し眠くなってくるので、その時に外に散歩に行くか、コーヒー飲むか、寝るかちょっと考えたいなと思います。まあでもね、このパンツの着用動画を撮らなきゃダメなんで、まあこれは先しようかなと思うので、まあ、今からパンツの着用動画撮ってきます。いきます。まあこういう時はですね、やっぱり疲れてるので、チョコレートを買いに行こうかなと思います。まあ僕の好きなチョコレートは、よくコンビニとかで売ってるシミチョコってあるじゃないですか、あれが結構好きで、あれとコーヒーを一緒に食らうと、なんかがぜんやる気が出たりするんですけど、最近ですね、ちょっと暖かくなってくるので、サンダルを履くようになって、ハワイのやつ、ハワイで買ったやつあるんですけど、そのサンダルをですね、鳴らすために履いてるという感じです。こんな感じで、まあ、ファッションとの統合性は全くないんですけども、まあ別に近所うろちょろしてるぐらいからまあいいかなと思って、ちょっとずつサンダルを履き鳴らしていって、僕のレインボーサンダル事情でございます。今日はシミチョココーンとなんか札幌ポテトのバーベキュー味があって、これ絶対うまいんで食べようと思います。これは食べたことないですが、まあなんせスペシャルって書いてるので、これを食べたら多分元気が出てこっちに行けると思うので、こうこうこうで行きたいな。間違ってもこうこうでベッドの方には行かないように気をつけたいなと思いますので、頑張ります。はい、ではですね、ただいま5時20分で、結局あれから編集やって、でずっと編集やってて無事終わったんで、今からはですね、風呂掃除行きましょうかね。
風呂これで完成です。次は、米炊きに行きましょう。はい、これで僕の仕事終わりですね。まあ、帰ってきたら、ジンマシンのアレルギー検査の結果がもう出てて、もう僕も知ってるんですけど、まあ、本人の口から皆さんにお伝えできればなと思ったので、まあ、帰ってきたら多分夜散歩行くと思うので、そこで、聞きたいなと思うので、ちょっと、それまでちょっと待っててください。では、ちょっと待ちましょう。はい、それではですね、嫁蔵が、仕事から帰ってきました。今から夜散歩行きます。嫁蔵です。検査結果の話、嫁蔵からしますって言うて。あ、そうなんだ。歩いてていいんじゃない。そっか、うん。それでは血液検査の結果なんですけども、嫁蔵さんどうでしたか。何も問題なしでした。全然基準内やったな、全部な。全部基準、うん、基準内っていうか、もうアレルギーじゃないですよっていう。で、向こうの人どんな感じだった、先生は。先生、ほら、だから言ったじゃないですか。血液検査なんてしなくてもよかったじゃないみたいな。そんなするほどのことじゃないってな。じゃなかったよみたいな感じの顔だった。で、一応謝っといてんの。うん、ご迷惑おかけしましたって、うん、お騒がせしました、すいませんって。それはでも嫉妬ってそうもないからな。そうそう、まあまあさ、この間も言ったけどさ、うん、一応異常な数値が出たとすれば、うん、杉とヒノキが出たな。それだけがビョーンってグラフで見た。前は何って言ったら、バッチリ花粉症やったっていうだけの話やな。そうなの。花粉症テストをしたようなもんやな。そうそう、分かりきってるのに、うん、こんだけな、ずっと薬も飲んでんのに花粉症やったっていうのを再確認できてるな、数値で。そうそう、そんな確認せんでも毎朝くしゃみ山ほど出てるのにな。そうそうそう、はい、という感じだったんで、まあ皆さん心配していただいたんですけど、まあなんかその疲労的なこととかもあったみたいな感じで、ちょっとはっきりした原因は分からなかったんですけど、とりあえずアレルギーではなかったっていうところで、早速昨日刺身を食べました。そうそう、高い菌1週間我慢したからね。そうやな。ほんで、まあ、とりあえず、来週の23日から、ジム行きますので、この辺でお別れしたいなというふうに思います。頑張ります。はい、では見てもらってありがとうございました。